君、この前も会ったよね。うん、会ったよ。ねえ、君はどうして僕のことを知ってるの？オリバー、ごめんね。え？ママのこと守れなくてごめんね。そんな、どうして君が謝るの？守りたかったのに。オリバー、待って、君、どこに行っちゃうの？ねえ君、どこに行ったの？おい、オリバー、一人で何してんのや？雫、またいなくなっちゃった。は？何が？不思議な女の子、僕に二度も話しかけてきたんだ。何やと？不思議な女の子？はあ、そら確かに不思議やな。姿がどこにも見えへんで。そうなんだよ、今さっきスーって消えちゃって。なあ少年、一つ聞いてもええか？え、はい、どうぞ。冒険のパートナー、まさか俺では不満か？え、パートナー？誰のこと？ガーッ！誰のことやて？えらい強烈な切り返し来たで。そら冒険に花はつきもんや。パートナーがこの俺だけやったら不満や。もっともっと彩りを添える仲間が欲しいと、そう言いたなるのもわかる。せやけどな、ないものねだりはあかん。人は身近にあるもんで何とか工夫することによって価値っちゅうもんが出てきてやな。あった。はい。あの子がいた場所にこれが落ちてた。ん？ちょっと待てよ。よっ、これはびっくりや。ほんまもんの魔法の杖やで。え？魔法の杖？ほら見てみ。パッと見はただの木の枝やけどな、杖の表面には二の国の文字が描かれとる。ほんとだ、これが二の国で使われてる文字なんだ。ま、文字自体が古すぎてほとんど力を失っとるんやけどな。けど今必要な杖の力としてはこれで十分や。やった、よかった。びっくりしたわ、ほんま思わぬ収穫やで。それがこないなとこで見つかるとはな。もしかしたらあの子が僕に届けてくれたのかも。ほな次は魔法を使う場所やな。ゲートの魔法はできれば広い場所の方がええんや。狭いとこやとちょっと迫力に欠けるからね。別に迫力なんていらないんじゃない？だあ、これやから素人あかんねん。魔法は神聖なものやで。魔法を使うときは常にベストな状態でやらなあかんねん。何も分かってへんな。基本やで、基本覚えときや。あ、はい。ほな、広い場所を案内してくれ。どっかあるやろ、広い場所。広い場所、広場かな。こんなところで本当にやるの？大丈夫や。普通の人間には魔法は見えへん。さあオリバー、ゲートを使え。うん。
な、他の人間には見えへんのや。ほら、ほなら行くで、メソ君。もうオリバーだよ、オリバー。メソにしてはまあまあ上出来やな。行くでオリバー。え、ま、待ってよ。これが二の国。ようやく見えてきたな。せやけどまだ距離あんな。でもさ、雫、すごかったよね、さっきの。ああ、イノシカの群れやな。あれこそ二の国の大自然や。で、感動したよ。うん。出よった、魔物や。うわー、どうするの。さっきのイノシカとはちゃうで。見てみ、襲ってくる気満々や。逃げなきゃ。せや、棒や、棒持ってるやろ。そいつで叩いて追い払うんや。はよ構えや、来るで。よし、頑張ろう。言い忘れとったけどな、魔物は二の国の至る所に潜んどる。ま、さっきみたいに追っ払えばええ。ほな、行くで、オリバー。あ、うん。でも、どこへ？まずは魔法の杖を手に入れるんや。杖ならここに。アホやな、自分。これやから素人はあかんわ。それは一時的なもんやろ。その棒で引き出せる魔法力には限界がある。ゲートは使えたけど、他の上位魔法はその杖では無理。自分ちょっと考えたらわかるやろ。そうなんだ。言うてたやろ、この先にゴロネール王国っちゅう国がある。その国やったら運が良かったら一つくらいどっかに残ってる可能性はある。魔法の杖ってそんなに貴重なものなの？いやー、昔は行さんあったんやけどな。闇の魔導士ジャボーが現れてから魔法自体撲滅されてたんだ。ジャボーは魔法を使うことを禁じて、使った者には呪いをかける。みんなジャボーを恐れて魔法を捨ててもうた。ジャボーはそんなに怖いの？俺かて人形にされとったやろ。奴の魔法力は絶対的や。それに人形に変えられたり呪いをかけられるくらいやったらまだええ。下手したら
心の一部を奪われて抜け殻人にされてしまうんや。抜け殻人、それってどうなるの？心を奪われて抜け殻人になったら悲惨やで。生きとんのか死んどんのかわからん状態で雑草のように生きるんや。あないなったらおしまいやね。だからみんなジャボを恐れるんだね。そんなの許せないよ。許せないっちゅうてもやな、どうにもならんのよ。俺らだけの力やったらな。だからお前はここに来たんや。お前やったらジャボを倒せるかもしれん。僕がジャボを？ああ、お前は透き通った心の持ち主や。透き通った心は闇の魔法を打ち消すっちゅう言い伝えがある。せやからお前にはジャボを倒せる本格的な魔法を学んでもらう。ええな。うん、やるよ。魔法を学ぶ。そのためにはまずは魔法の杖が必要ってわけ。それじゃあ目指すはゴロネール王国だね。そういうことや。負けないよ。どうやら門番は抜け殻人になっとるようやな。抜け殻人、前にも言ってたやつだね。せや、抜け殻人っちゅうのは心の一部を奪われた者たちのことや。心の一部を失うと人としての本来の機能を果たさんようになる。誰に奪われたの？決まっとるやろ、ジャボーに。ジャボーは自分に歯向かう者とか自分にとって危険な者たちを次々に抜け殻人にして戦う力を奪っていったんや。でもこのままじゃゴロネール王国に入れないよ。
俺も冒険したいな。あらまあ。なんだ？あらまあ。いい天気だ。俺も冒険したいな。負けないよ。パー、エイ。ハッ、パー、エイ。よし、頑張ろう。はっ、えい、えい、はないよ。えい、パー、ハッ、ハッ、パけないよ。Thank you.
なんだお前たちは。はあ、何これ。これが古の木や。久しぶりでな、旦那。ふん、雫か。わしに何の用だ。いやいやいや、一の国から客人が来ましてね。ほんでもって旦那にいろいろとお力を貸していただきたいと。お前はいつも困った時にだけやってくる。全く調子のいいやつだ。すんません、旦那にはいつも感謝してます。しかしその子は。長老もお気づきになられました。透き通った心の持ち主か。透き通った心は闇を打ち払う。しずく、まさかお前。はい、俺たちジャボーと戦いますわ。なんと。相変わらずバカなやつじゃ。よかろう、力を貸してやろう。しかしその前にその子のイマージェンをどうにかせねばならんな。お、せや、確かに忘れるとこでした。旦那もこう言われてることやし、ちょっと早いけどお前にイマージェンの出し方を教えといたるわ。イマージェン。せや、イマージェンや。この二の国では自分の心を実体化させて戦士にすることができるんや。それがイマージェンというわけや。ここからの道のりではもっと強いモンスターが出てくる。せやからお前のイマージェンにも手伝ってもらおうっちゅうことやな。僕にできるかな。できるもできんもない。やるんや。おかん助けんのやろ。あ、うん。ほなええか、マジックマスターを開いてここでイマージェンの魔法を使ってみ。
それがお前の心の戦士イマージン。心の戦士？そうや、お前の心の強さが実体化して戦士の姿になったんや。これで本当に戦えるの？おう、見て、なんだよこいつ。はあ、お前の心が強なったらこいつも強なってくるんや。わお。なんや？え？くそ、また来たんや。早速戦うで、オリバー。これ、どうするの？戦いのイメージを頭に思い浮かべるんや。そしたらそいつも戦ってくれる。わかった。戦いをイメージ。やってみる。負けないよ。
よし、頑張ろう。
行け。行けないよ。行け。
張ろう。行け。負けないよ。行け。Thank you.
けないよ。行け。負けないよ。行け。